ちゃんがご飯いらないとかどうしたの？今自分に罰を与えたい気分で。無理すんな。こら、あんたの小さい罪悪感のために食べ物を無駄にするな。イルミネーションは後で見るとして、ホタルちゃん、お腹空いてない？こっちが本命なんだ。ケバブ！殺して！